富崎春章、富崎春章は明治から昭和前期にかけて活躍した地唄奏者、富灰恵元。本名は吉倉漬次郎。上方地唄の伝統を受け継ぐ名手であり、渦漏れた古曲を多く伝承した一方、積極的に新作に取り組み、三元奏法に改良を加えるなど、新種の寄付に,に富む人物でもあった。大阪生まれ、父は、 人形浄瑠璃の吉田玉助、3歳にして失明する。1887年から、富灰へ元、富崎隆順に指示して、地唄を学び、1896年、富崎春勤を名乗る。1904年に、総順が死去すると、家元を襲って、富崎春庄と改名。1917年には、東京の有楽座で、地唄の独演会を開くなど、 積極的に関東に進出。翌年には東京へ移住した。1938年、日本東道音楽会から名誉大権業を贈られる。1947年には日本三曲協会会長に就任。1948年、芸術院会員。また新作、よもぎうの作曲によって文部大臣賞。1955年、 重要無形文化財保持者。1957年、文化功労者。1958年2月2日、成居。去年78、没54位、訓四等曲実小受章追贈。ありがとうございます。